ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。魔理沙は TikTok とかよく見る。たまにすっごい面白い動画とかあるわよね。たまに見るぞ。中には流行語大賞に選ばれたり、TikTok に投稿した動画がきっかけでメジャーデビューする人がいるから、なかなか興味深い。そんなことある？投稿してるのって一般人がほとんどでしょ。ダイヤの原石がいたってわけだな。かなり短い動画ばかりだけど、それがバズって大成功を収めることもあるんだから、人生何があるかわかったもんじゃない。それじゃあ今回は TikTok で話題になりすぎた動画について解説していくぜ。最初に紹介するのは、いややばいでしょって話だよね。これは、いややばいでしょって話だよね。のフレーズから始まるラップで、この音源を使った動画の総再生回数は30億回再生近くあるぞ。30億？そこまで使われるくらい人気なの？すごいよな。しかも、スマホ専用のリサーチプラットフォーム、LINE リサーチ、が実施した、高校生が2021年に流行しそうだと思う言葉は、調査で9位にランクインした流行語でもあるんだよ。きっかけは TikTok で、いややばいでしょって話だよね、の動画が大量に投稿されたことで、若者を中心に一気に広がったことだ。ラップだけど流行語でもあるのね。曲でもあるぜ。いややばいでしょって話だよね、のボカロバージョンもある上に初音ミクのコスプレをしながら歌う動画もたくさん投稿されたぞ。さらに曲まで、おま？こんな感じに大人気な、いややばいでしょって話だよね。だけど、その元ネタは、松田家の日常、さんの TikTok だ。彼が TikTok に投稿した動画にフォロワーが、ラップできそう、ってコメントしたのが始まりで、それでラップをしたところ、いややばいでしょって話だよね、が生まれたんだよ。きっかけはたった一つの動画とコメントだったのね。これはやばいでしょ。次に紹介するのは、うっせぇわ。これは歌手、Ado、のメジャー1作目の配信限定シングルとして2020年10月23日にリリースされた曲だ。これは話題になったわ。今でも聴いてる人がいるかもな。弾き語り動画の他に、本家ミュージックビデオみたいにクリエイターが作ったアニメーションとかイラストを使った映像制作動画がたくさん投稿されたぜ。ハッシュタグの総視聴数は7億回を突破してて、刺激的な歌詞が TikTok とか SNS を通じてすごいスピードで拡散されたぞ。YouTube にもアップされてなかったっけ？されてるな。YouTube の再生回数は2億再生を超えてて、ニコニコ動画でも500万再生以上の記録を出してるんだ。デジタルセールスで言えば累計30万ダウンロード、ストリーミング再生は2億回を超えてるぜ。メジャー1曲目でこれだもんねー。ほんとアドちゃんすごいわ。あのストレートな歌詞が聴く人の心に響いたんだろうな。メジャー1作目の曲にして、アド名義として初のオリジナル曲にもなるんだけど、彼女は楽曲について、包み隠さないありのままの感情を表現しているところに惹かれた。って言ってたぜ。うっせぇわ、は社会人の気持ちとか不満を表現した曲だけど、Adoは当時高校生だったから、これまで自分が感じてきた怒りとか嫌だったことを思い出しながら歌ったそうだぞ。そんな裏話があったんだ。作られた当時のAdoちゃんは高校生なのに社会人に共感される曲を歌ってたのね。次に紹介するのは、モテすぎて草、誘ってて森。これは中根かなの曲で TikTok 流行語大賞2021にも選ばれた曲だ。草生えすぎて森になってるじゃない？曲名はふざけた感じがするけど、かなり人気だぞ。TikTok だけじゃなくてバラエティ番組、人生が変わる1分間の深い話、とか、TBS ラジオ、TikTok プレゼンツ大久保佳代子とトレンド遊び、みたいな番組でも取り上げられたぜ。そんなに人気なの？私、中根かなさんって人すら初めて聞いたんだけど。うっせぇわ、ばかり聞いてるからだ。中根かなはユニット名で、ボーカルの中根の本名、中根かな子が由来で、怪文になってるんだよ。彼女の相方は作曲を担当するゆで卵安いで、中根かなはこの二人から成り立ってるぞ。名前の癖がすごい。彼らは2020年1月くらいから TikTok で共感できるあるあるとか実体験に基づくちょっとやらかしエピソード、役に立たない雑学から作詞してるんだ。そうして出来上がったモテすぎて草、誘ってて森は1ヶ月で700万再生くらいいって、あまりの人気ぶりにこの音源を使った動画は他のユーザーから35万本以上も投稿されてめっちゃバズったぜ。いや、流行りすぎてて草生えるわ。動画につけられたコメントは5000件を超えてて、この歌めっちゃ好きとか、頭の中でずっと流れる、歌うますぎ、リズムが癖になる、なんて言われてたな。バズったことをきっかけに人生が変わる1分間の深い話、で大バズりシンガーとしてゲスト出演したところ、番組のインスタフォロワーを増やすために司会の今田耕司と羽鳥慎一へ向けた毒舌即興歌ネタがこれまた人気を呼んで、放送終了後に番組インスタのフォロワーが一気に100倍になったぞ。勢いすごいわね。草から森になるのも納得だよな。モテすぎて草、誘ってて森、の動画公開から2ヶ月後には2番の歌詞も注目されて、彼氏もバカデレデレで山、草
草丸水産業とか個性的な歌詞でバズったんだ。山とか草とか自然物多すぎー。さらに翌月には、二人は付き合ってるんですかのコメントへのアンサーソングとして、ビジネスパートナーっていうタイトルの歌を投稿すると、これもバズった。これはその名の通り、中根と安井は恋人じゃなくてビジネスパートナーだっていう意味で、そもそも安井は既婚者で娘がいるからそんな関係にはなれないぞ。なるほど、それは手出しできないわ。そんな中根かなはワーナーミュージックからメジャーデビューしたんだけど、これは TikTok に投稿した動画からたった2ヶ月でのことだった。まさに現代のシンデレラだな。1年どころか半年もかからずメジャーデビューかー。TikTok に投稿した動画で人生が変わるとか、まさにシンデレラね。次に紹介するのは、地球グミ。これはドイツのメダラー社が製造するトローリっていうシリーズのグミで、トローリプラネットグミ、のことだ。グミなの？それだけなら別によくあるお菓子って感じしかしないけど、もちろん、ただのグミじゃない。その名の通り地球をかたどった形をしてるから、地球グミ、なんて名前で呼ばれてるんだけど、韓国の YouTuber の ASMR 動画が2018年くらいに動画で紹介したのが流行のきっかけだった。動画で紹介したところ韓国国内、それから日本で10代から20代の若者を中心に SNS で話題になって、JC、JK 流行語大賞2021年上半期の商品部門で第1位を記録したぞ。なるほど、これはただのグミじゃなさそうね。それで、どうしてこれが流行ったの？このグミの食べ方がバズったんだよ。地球グミは地球に見立てた青いグミの中にマグマを模したストロベリーソースが入ってて、そのパッケージには陸地が緑で描かれてるんだ。直径は3センチくらいなんだけど、これを食べる時にパッケージごと噛んで中に入ってるグミを噛む力で押し出すっていう方法が流行った。球体のパッケージに噛む力を加えて中のグミを飛び出させるってわけね。とまあ、言葉にしてみればそれだけなんだけど、当時はこれが人気だったんだな。第三次韓流ブームと一緒に入手方法を含めて SNS で話題になって、2021年4月には輸入代理店が個数限定で販売したけどすぐに完売したくらいの人気を誇った。当然、正規のオンラインショップでも品切れしてたし、そのせいでプレミア価格がついて高額で転売されてたぜ。メルカリとかヤフオクとか、すごい値段がついてそうだわ。まあ、お察しの通りだ。お店での販売価格は1袋 75g の4個入りで500から600円くらいなんだけど、Amazon で売られていたものは1袋2800円もしたそうだぞ。メルカリでもかなりの高値で取引されてて、当時は1個あたり200円以上もの値段がかかったそうだな。たっか、転売ヤーたち、やってくれたわね。これ以外にも似たような商品があるんだけど、どれも中国とか韓国産の類似品ばかりで、本物はかなりの希少品だった。あまりの入手しづらさに、地球グミ難民。っていう人たちが出てきたくらいで、自作レシピなんてものまで出回ったぜ。ついに自作する人まで、しかも、地球グミって夏になると溶ける恐れがあったから輸入されなくて、2021年の10月2日に約半年ぶりにサンキューマートで販売されたりしたぞ。ちなみに、地球グミを作ってるメダラー社は、目玉グミ、なるものまで生み出してて、これもこの時、日本に初上陸したんだ。目玉グミ。メダラー社ってかなり変わったもの作ってるのね。次に紹介するのは、賢いと壁に手をつくらしい。これは犬とか猫が壁に手をつく動画で、抱っこして壁に近づけていって手を出すか出さないかで賢さがわかるってものだな。動物が出てくる動画は人気でしょ。しかも犬とか猫なら身近にいるし、試せる人だっているのもいいぜ。一応念のために言っておくと、手、じゃなくて足、だから、その点を了承した上でこれから先の解説を聞いてくれ。前足のことを手っていう人いるわよね。わかってるけど突っ込まれそうだわ。さて、この動画は犬とか猫の賢さを証明するってものだけど、これだけだと判断しづらい。このチャレンジでは動物が危ない、と思ったタイミングで反射的に足が出るかがポイントになってるんだけど、足が出せないからといってアホのことは限らないからな。飼い主は自分に対して危険な行為をしない？って認識してるケースがあるから、そういう場合はあっさりと体を壁につけちゃうぞ。信頼しきってるから足を出さないってわけね。見ようによってはこっちの方が賢くも見えるよな。それに、一緒に暮らした経験が長い動物ほど、飼い主は自分に危害を加えない。って思ってるから、年寄りの犬とか猫だとなおさら足を出さない。逆に警戒心が強いと足を出すこともあるから、それはそれでちょっと悲しいものがあるな。同じ屋根の下で暮らしてるのにがっつり警戒されてるとか、ちょっと。まあ、危機感が優れてるってだけかもしれないけどね。次に紹介するのは、卒アルお父さん。これは昔の卒業アルバムに写ったお父さんの顔写真を今のお父さんの顔写真と一緒にビフォーアフターのように並べてアップした動画だ。何それ面白そう。家族の昔の姿っていうだけで興味深いよな。これが有名になったのは TikTok 上のイベント、卒アルお父さんチャレンジ。で、これを機にたくさんの動画が投稿されて、
その視聴回数は5億回を超えたくらいだ。ネットの反応としては、お父さんが想像以上にイケメンで驚いた、とか、アイドル級にかっこよかった、とか、父親のかつての姿に感動する声が多かったぜ。今ではハゲ散らかしてカレー臭まみれの太ったおっさんでも、昔は超イケメンだったのね。ひどい異様だな。これがきっかけで家族の昔の顔写真をネットに投稿するのが流行って、父親だけじゃなくて母親、祖父母の写真までアップされてたぞ。最近だと結婚式のショートムービーに卒アルお父さんが使われてるくらいだ。結婚式でお父さんの昔の姿が映るとか、ちょっとエモいかも。感動的な結婚式になりそうだわ。次に紹介するのは、タバコ一本くださいおじさん。これはその名の通り道行く人に一本のタバコをねだる謎のおじさんだな。ただの不審者じゃない？めっちゃ早口で話しかけてくるからな。どうやらタバコおじさんの年齢は存在が確認された2017年時点で38歳の無職。理由はわからないけどとにかく急いでて、お金は持ってないそうだ。急いでる理由だけど、どうやら友達のところに行くタイミングだったそうだから、それで急いでたのかもしれない。2017年で38歳ってことは、今年で43歳か。タバコくれる人を探すくらいなら、タバコ代を稼ぐための職を探しなさいよ。実は彼、それから2年後の2019年にも生存が確認されたんだ。このおじさん、あくまでも一本だけくれるよう言ってくるんだよ。ただ、一本ください。っていうおじさんに、二本じゃあかんの。って言うと、じゃあ二本ください。って返してくるぜ。いや、そもそもこじきするんじゃなくて買いなさいよ。そして、それからさらに2年経った2021年にも生存が確認されて、その時は建物の入り口の前でタバコこじきをやっていたけど、全員からスルーされてたな。シュートされたボールを防ぎきるゴールキーパーのごとく高い守備力で一定距離に近づいた人に漏れなく話しかけに行くんだけど、華麗なフットワークでかわされまくってたぜ。まあ、そりゃそうなるでしょ。下手したら不審者としておまわりさん呼ばれてもおかしくないわよ。下手しなくても十分不審者だぞ。ネットではタバコおじさんを面白がる声があったな。このおっさん登場するときって、天気悪い日ばっかやな。自転車に乗ると落ち着いてるから、ニコチン中毒じゃなくて自転車中毒説。いっつも襟足触ってんのくさ。ずっと触ってる後ろの髪切ってあげたい。ありがとうは言わない主義。ネットのおもちゃにされてるじゃない？おじさん、タバコこじきなんかやめてさっさと働いて。彼の生息地だけど、どうやら大阪のコンビニらしいっていうことしかわからなかったぜ。動画ではセブンイレブンにいたけど、多分人通りの多いところならどこでもいいんだと思うぞ。ある程度人がいればタバコこじきできるもんね。場所はどこでもいいと思うけど、おじさん的には何かこだわりがあるのかな？次に紹介するのは、〇〇の先生、これはサムネに使った女性なんだけど、なんと彼女、2021年の3月末まで何かの先生だったそうだぜ。え、なになに、気になる？こんな美人な先生欲しかったわ。なんと彼女、2021年の3月末まで保健室の先生だったそうだぜ。このバストで保健室の先生は無理でしょ。男子たちが授業に集中できないわ。このアカウントは女性をショートカットにして、別人に生まれ変わらせることで有名なアカウントなんだけど、この女性も例に習ってショートカットにしてきたんだ。見事に可愛くなったな。これにはネット民たちも大喜びだったぞ。保健室の先生シンプルに笑顔が好き。保健室の先生、美容師ワンチャン狙ってそうでおもろい。しっかり自分を分かってそうな保健室の先生やな。この保健室の先生にはいつも保健体育を教えてもらってました。実技あざます。保健室の先生マジでスタイルやばい。実技、これは勉強がはかどるわね。黒板には集中できないけど先生の体には集中できるからな。もし興味がある人がいたら、ぜひ見に行ってくれ。この女性はインスタのアカウントもやっているようだったぜ。こんな感じで、TikTok にはめっちゃ話題になった動画があるんだよ。音楽とか知らないのが結構あったわ。社会への不満を歌った、うっせぇわ、に、偶然生まれた、いややばいでしょって話だよね。独特な歌詞が特徴の、モテすぎて草、誘ってて森、は面白かったわね。曲じゃないけど、地球グミ、もう ASMR になってるから、パッケージからグミが出る音を聞いてみるのも良さそうだぜ。家にペットがいるなら、賢いと壁に手をつくらしい、も試してみると新しい発見があるかもな。卒アルお父さん、なんかも見てみると、家族仲が深まりそうだわ。結婚式で使うために、今から整理するのもいいかも。タバコ一本くださいおじさん、とか、保健の先生、もういつかは卒アルが紹介される日が来るかもしれないぞ。今のうちに写真を撮っとくか。おじさんは就職するための履歴書に貼る用の写真と、保健の先生は、バストの写真かな。それじゃあ、今回はこの辺で終わるぜ。ということでご視聴ありがとうございました。